は、週刊日曜日に、あ、違う、毎週日曜日になりました。週刊ダレちゃん日曜日、今日のテーマは、グレーパワーの検証ということで、前回好評だった、オーバーテクノロジーですね。それのグレーパワーの検証ということで、ちょっと今日はやっていきたいと思うんですけれど、今回は、そのグレーパワーの世界的権威といいますか、歴史上初グレーパワーを見つけたという、ゲストの方に来ていただいているので、早速お呼びしましょう。友妻清原さん、お願いします。ここでいいですか？あ、大丈夫です。はい。友妻、カメラ、カメラ、友妻清原と言います、はい。グレーパワーのことをですね、研究してもうかれこれ20年以上30年以上かな、はい、経ちまして、一応ここにね、いつも出てる松本くんとは、ね、中学校からの腐れ縁でですね、はい、でまあ、たまたま彼からこうグレーパワーというのをちょっとやるんだけど、はい、どの辺までこう出していいのかなっていう相談とかいろいろ、まあ、先週に関してはアドバイザー的なことでですね、だからあんな詳しかったと、まあ、やってたんですけど、まあ、彼にも一応、まあ、復習みたいな感じで彼とやりとして、そしたら、まあ、なんかね、好評ということで、で、まあ、ちょっと彼の方からもう直接この際だから出てみないかという話を振られまして、で、まあ、本当はあんまりこう、どちらかというと、まあ、研究している内容が、内容なもんですから、ね、人目につかずにですね、はい、こう、ひっそりとこう、静かにサラリーマン生活を送った中で、はい、こう、やっていきたいなと思ったんですけど、はい、まあ、ちょっと、まあね、彼の立っての、まあ、お話ということで、まあ、今日ちょっと出させてもらいまして。でですね、やっぱり、グレーパワーっていうのは、もともとこう、なかなか理解されない世界なんですよ。で、それをですね、まあ、今日、松本くんの方からも、こう、ちょっとその辺を押してほしいということだったのでですね、はい、今日はですね、ちょっとまあスタッフの方にちょっとご無理を言いまして、はい、私のですね、はい、この良き理解者であるですね、ある飲食店の、はい、社長さんが見えるんですけども、そちらの社長さんのですね、協力をですね仰ぎまして、はい、そちらでね、はい、コーヒーを使った、実際にそのグレーパーの検証をまたやりたいと思います。で、まだね、そちらのも今日カメラ持ってますんで、また時間が来たらそちらの方にですね、実際にこう話を振ってやっていきたいと思います。でですね、はい、まあ向こうにも現物がいってるんですけども、こういうものがあるんですよね。これは一体何なんでしょうか？これはまあ材質が銅でできまして、はい、まあ通常はこういうものです、うん、まあ、いわゆるコーヒーの金枠なんですけども、はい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 、これ普通にステンレス製の金枠で、はいはいはい、で前回松本くんが多分話をしたのが、この材質を変えることによって、うん、グレーパワーっていうのが増幅されるという話があったと思うので、ね、まあ、それの理論に基づいてこちらの方がですね、勝製作所という、金枠製作所というですね、まあ、10年ぐらいもこれ一生懸命やってる職人さんが見えるんですけども、ね、まあ、その職人さんの方にちょっと依頼しましてですね、うん、今回その無垢なピュアなですね、銅を使いまして、はい、金枠というのもデモで1個製作してもらったんですけども、はい、こちらの一応スーパー金枠ナンバーファイブ、ナンバーファイブってまあ5杯用って意味なんですけどね、はいはい、ナンバーファイブ、これデラックスという形でなんか名前がついてるらしいんですけども、まあ、デラックスな点はここのところにこれ銅線がコイル状に巻いてあるんですね、はいはいはい、でこれ巻いてないものもあるんですよ。あ、巻いてないんですか？巻いてないものはデラックスがないらしいんですけども、はいはい、でこれ巻いたからデラックスらしくて、まあ、これ松本くんの方からダメ出しがあったらしくて、はい、まあ、負けという指示だったみたいで、まあ、僕もこれを見た瞬間に、うん、あ、巻いてないと意味ないなというふうにまあ思いましたので、はい、まあ、こちらのを巻くことによってですね、これがコンデンサーというか、ここにエネルギーをちょっとだけ維持できる部分がこれでできますので、うん、まあ、これでエネルギーの方がね、はい、コーヒーの方に伝わっていくんじゃないかなという形で今回つけて、で、これをですね、あらかじめですね、まあ、ここにもありますけど、もう一セットですね、はい、その、今日は、社長の方にですね、預けてありまして、今日はこれを使って、実際にですね、検証して、やっていただきたいというふうに思って、まあ、段取りをしてますんで。ちょっとでも、信じられないですよね、そういうのがあるというのは。まあ、そういうもんで、まあ、松本君の方から先週も話があったと思うんですけども、はい、まあ、今一度僕の方からね、まあ、この友妻清奈自らですね、グレーパワーというもののこうちょっとお話をさせていただこうかなというまあ思うんですけども、まあ基本的にグレーパワーというのはこの必ずある、ある一応ある、なんとなく経験体験上わからんでもない、ただそれがこう数学的科学的な理論値として数値上になかなか出にくいと、出にくいイコール
100% 認められないという。だから経験上とか体験上とかそういうものでは皆さんも普段感じてることなんですよ。ただそれを銘打ってこういうエネルギーがある力があると、じゃあそれを言えるのかね、もっと言うのはそれを物理的科学的に証明されてるのか、そういう理論的な裏付けがあるのかと言われるとちょっと難しいと。それって結局ないって意味じゃない。そこなんですよ。あのグレーパワーはあるかないかで議論してはダメです。ダメなんですか。だって結局それグレーのままなんですよ。ところがグレーパワーのグレーじゃなくす方法が一個だけあるんです。というと信じるか信じないかです。それ幽霊の理論と同じですか。そうあるかないかじゃダメなんですよ。あるかないかじゃ結局話がつかないんで。でも信じるか信じれないかという部分では白黒がついちゃうんです。例えば信じてない、信じてる、ここ、こう黒であり白ですよね。こうはっきりついちゃうんですよ。ところがあるかないかになると、ないと言ってても例えば現実問題、これが宙に浮かせられますよってふいって浮いちゃった場合ね、ちょっとあるかなと思っちゃうでしょう。まあ実際浮いたらそうでしょ。だからそれがグレーになってきちゃうんですよ。そう、でも信じる信じないってなったら簡単なんですよ。信じるか信じないって信じないって方で言えるでしょ。で信じない人って浮いたって信じないんですよ。まあ何か、そう信じない人は浮いても信じないんで、結局信じないの平行いきますよね。逆に信じてる人は浮かなくても信じてるんで、だからグレーパワーについて信用するには信じる信じないでやればいいと思いますので、そろそろカメラの準備の方はできたんですかね。向こうの方が大丈夫なのかな。スタッフさんどうですかね。いや、まだ通信が繋がってないんで。あ、通信が、ちょっとね。遠いです。あとね、やっぱりグレーパワーは結構デリケートな問題なので、私もそうなんですけど、結構ね、圧力がかかるんですよ。いろんなところから。例えばどこ？いや、それ言えないですよ。それが言えないんです。それが言えないんですよ。いろんなところから圧力かかりますんで。なるほど。ね、それはこう、町内会長という姿を借りてくるかもしれないし、いろんな郵便配達員を装ってくるかもしれない。いろんな形でこう、圧力がかかってくるんで、だからもう、所在とかもね、今回もちょっともう、本当にご無理を言ってですね、もう無理やりこう、ちょっと、どうしてもこう、世の中のためなんでということでですね、まあじゃあ分かったということで承諾してもらいましたんで。ただ今ちょっとそのね、何らかの障害、もしかしたらスタッフの中にね、その向こう側の人間がいた場合には、こう、なんていうの？妨害される可能性もありますのでね。ちなみにこれは台本があるでしょうって来てるんですけど、あるわけないじゃないですか。これはあれですよね、もう実はもう撮ってある映像かもしれない。危険を、そうそれは言えないんですけどね。これすでに某所で録画してある可能性もありますけどね。なるほど。そうそんな感じでやってきますけども、できますかね。大丈夫ですかね。どうです、いいです。ちょっと呼んでみましょうかね。もしもーし。あ、入りました。ちょっと電波遠いっぽいですね。はい。まくまくんですか。あ、どうも、お久しぶりです。はい、いえいえ。すいません、今日ご無理言っちゃって。一応、今日、僕もこんなもんは信じてないんですよ。いや、信じてなくて構いません。大丈夫です。普通にいつも通りにコーヒー入れてください。あ、そうですか。はい。一応、こう、コーヒーを入れて、実際味が変わったか。一応、コーヒーというのはですね、僕もコーヒーを研究して、あ、どうされました？あ、どうされました？ちょっとね、先生ね、花粉症なんですよ。なるほど。うん、なので、ね、なかなかあれなんですけど。なるほど。先生、大丈夫ですか？いいですよ、ゆっくりやってもらって。ね、社長。そうですね。あ、花粉症で大変です、ね。ちょっとね、やっぱりちょっと今の季節、今のですね。僕もね、ちょっと遅れた花粉症なんでね、鴨ヶ谷ちょっときついんですけど。そうですよね。やっぱちょっと風邪気味だし。ああ、いかんですね。やっぱり感じてるんで。やっぱグレーパーの。すいませんね。でもグレーパーのコーヒー飲めばね、ちょっとは回復すると思いますんで、ね、はい。今回はですね、僕も、こういうものは一応信用はしていないんですけど、それでいいですよ。気候とかなんかは結構、信じてるんです。ちょっと待ってね、僕はちょっとやばい感じもしますけどね、大丈夫ですよ。というのは何かっていうと、僕らコーヒーを教えるんですね、いろいろな人に。で、その最後の9割までは理屈なんですよ、コーヒーというのは。ところが最後の1割は結局、できるというところをやっぱり、教える、知ってるっていうことが大事なんですね。だからその辺で世の中3人は似てる人がいると言いますね。信用できないけど、やっぱりこの辺に関してはちょっとやってみようと、はい、いう検証をしてみようかなと。すいませんね、ありがとうございます。で、今回、
まあ、友妻君の方にもあった、器具ですよね、と同じものが、うちの店の方にも、実を言うと来てましてね。で、一応、彼からどういうふうに、使うかというのは一応聞いたんですね。で、それが、気候とかなんかの、やっぱり、考え方と非常に精通しているということで、あ、これはもしかしたら、まあ、今は信用してないけど、もしかしたら効果があるかもしれないというふうにはちょっとは感じてます。で、彼から、僕は一応ですね、名前は伏せますけど、松屋式という、抽出方法を一応やるんですけど、同じだよな。はい。まあ、松屋式もいろいろな人がやってるので、まあ、うちだけではないと思うので、そういうことですね、まあ、名前は、分からないと思うので大丈夫だと思うんですけどね。で、今回、どういうことをやるかというと、ステンレスの金枠と、銅の金枠で実際にコーヒーを立ててどういう違いがあるかをちょっと今シャレじゃないですよ、本格的に検証してみたいと。だから僕は、中立的な立場で、つまりこれが本当にパワーがあるのかないのかは、僕は、分からない中立的な立場で一応コーヒーを立ててみたいというふうに感じてます。だから確かに、友妻くんの、知り合いだからエコひいきをするとかそういうことではいかんので、やっぱそこら辺はしっかりと公平な立場でやってみたい。で、松屋式というのはこう、まあ普通にはこうやって、金枠を、サーバーのところに置くんですけど、今回、友妻君から、教えられたのはこの、銅製のグレーパワーを使う場合は、手で持ちなさいと。手で持つことによってエネルギーがこの人間の体の中を通過するということを聞いているので、こちらの、ステンレスの方は今まで通りのやり方をします。それで、銅の方は、言われた通り、持った状態で抽出をやる予定です。じゃあちょっとやっていきます。これわかります？サーバーの中にこっち金枠がステンレスの入ってるじゃないですか、はいはいはい、でこっち側浮いてますよね、はいはい、まあ、松屋式で比べるのが一番いいんですけども、はい、この実はこう寸法サイズもですね、はい、ただ金枠を作ったというだけではなくて、はい、一応神秘比例数というものにですね、はい、適合させて作ってますので、はい、だからまあ分けありで、まあ、一応理屈があってグレーパワー状の理屈があって形になってますんで、今回ちょっと形は違いますけど多分十分な成果が出るんじゃないかなというふうに、まあ、僕は確信してますけどね。神秘比例数、ね、はい、要は巷で言うなら黄金比率とか、うん、あと円周率黄金比とかその辺のものが神秘図形とかあっちの方ですね。なんかすでにコーヒーの変化に気づいて笑みが絶えないみたいですけどね。ああですね、かすかに手もちょっと触れてますもんね。大丈夫、大丈夫ですか。正規の実験なんでね。ああ、もうすごい感動で、そういうことです。興奮しちゃって。そういうことです。ああ、なるほど。まあ、松屋式なんでね、まあ、この辺はまあ、間違いない方法だと思いますので、僕も松屋式コーヒー大好きなので、飲んでますけどね。ここから、3分間待ちますね。どうですか、社長、その入れてるときにこうなんか違いみたいなのもう感じますか？あ、花粉症ですか？ちょっと、あ、ちょっと今花粉が来てますかね。あ、目もちょっと、花粉が多かった。花粉がちょっと、そうですね、目に来てましたかね。多分ね、何かしらのものが、あ、もう、まあ基本的に湯気が出てるね、はい、熱気ありますけど、そうではなくてね、はい、感じると思いますけど、銅の金枠を使ってるとこの湯がこう踊るパワー、ね、湯が弾むらしいですね。まあ中も波動がもう渦巻いてますんで、多分湯がそれに逆らうみたいな感じでピョンピョンピョンとなっちゃうと思いますんでね。こう普通にはこう細くお湯を刺すんですけど、銅の金枠の方はもう湯が非常に踊るこの力、あ、分かります分かります。他のこう
第三の力というのを感じましたね。あ、なるほどね、はい、もうこの段階でもうだいぶ違いが出てますね。ちょっとでも見た感じ全然そういうの感じなかったです。あ、もうそれもう見た時は分かりません。ああ、見たものは全然分かる。もう結果論として飲んだ出来上がったものが別物なので。ああ、うん、あのソロバンってご存知です？はい、人間、日本人が使うソロバン、はい、あれってすごい優れた計算技術機なんですよ。ああ、でもあれって近年まで評価されなかったんですね。なんでかというとソロバンっていうのは答えは出せるけども、その計算途中っていうのが表現できないんですよ。だから結果で見れば優れてるのに、計算途中が分かんないから分析のしようがないんですね。追認のしようがないんですよ。同じです。結果は変わってるんです。でもじゃあどういう過程を経て変わったかっていうのは、グレーバーはそれがなかなか分かりにくいんですよ。それは体験したものでしか、体感した人でないと分からない。そうなると結局あるないの問題ではなくて、信じれるか信じれないかっていう問題になっちゃうんですね。UFO とは違うんですよ。UFO はあるないで議論ができることなので、うん。なるほど。グレーパワー、例えば相撲とかで発揮したりとかしてるもんで、パワーが。そうそうそう。グレーのパワーで相撲もこう。うん、それは八百長ですね。あ、3分経ちましたね。まあ、あと、まあ、あの、社長も、あの、本当に、普段はただの、物静かな素人の、あの、コーヒー屋さんなので、まあ、こういうカメラが入るとね、何かしら緊張してしまう部分もありますのでね。まあ、もちろん私も若干緊張しますけど、ええ、なんかマイクをちゃんと上につけてほしいらしいんで。はい、はい、ね、あの慣れてないですからね、初めてなんでね。それでは、コーヒーを立てます。入りますよ。あ、1個目のステンレスの金枠の方は通常のコーヒーの立て方をしますね。この松屋式の特徴っていうのは、このひたひたにするっていうことが大事なんですよ。で、外側にお湯を差して落ち始めたら真ん中にお湯を差すという。もうこの時点でグレーンパワーの方はコーヒーに行ってるといい。もちろんもう今一生懸命、うん、ただでもまあ手で持ってませんので、体から流れてるパワーってないんで、あくまでも、よく勘違いされてる方いますけど、銅そのものにパワーはないので。あ、ない、うん、あくまでもアンテナ代わりなので、中を通しやすいというだけでなくて、銅そのものがパワーを持ってるわけではありません。金属は何でもそうですね、そのものがパワーを持ってるってなかなかないですね。あくまでもパワーを通しやすいか通しにくいかという問題が出てくるので、だから結局は人間ありきのエネルギーなので、うん、だからその辺もまあ今日後半でちょっとお話を詳しくしたいと思いますけど、こちらはもう普通にコーヒーは今のような感じですね。で、人数分の半分までやったとこで、ここで、終わります。で、今度は、銅の方ですね。こちらの方をちょっとやってみたいと思います。これはまあ、あの金枠の方形状が違うんでね、あの純粋に松屋式でやるかどうかは僕もちょっとその辺は聞いてないので、もう任せちゃってありますんで、今回、こちらの銅の、金枠に関しても、同じ、松屋式で、同じでやってくれるみたいですね。はい、やっぱりこのパワーが違うらしいですね。パワーがすごいからあんな感じになっちゃうんですか、ね、見ててもすごいですね。でもこれなかなか普通の人できないんですよ。あの枠持ちながらコーヒー入れるので、まあね、コーヒー入れた方は分かると思いますけども、うん、これはもう社長の技量あならではのことなので、それで僕も社長にお願いしたんですよ。普通の人ではね、なかなか出せない、ここまでやれないんで検証できないんですよね。それって結構限られた人じゃないとできない。あ、もちろん。おっと、これ以上は言わない方がいいですね。誰だかバレちゃいますね。世界にそういるわけではありませんので。なるほど。安定してきましたね。だいぶこうパワーを制御できるようになってきましたね。ちょっと乱れましたね。ちょっと油断するとやっぱりこう、気を抜くとちょっと、きますね、かなりグレーパワーの方が来ると、でもだいぶいいですよ。だいぶこうコントロールできるようになってきましたね。あ、そうなんですね。はい、あのドラゴンボールって皆さんご存知ですよね。あれカメハメハ有名じゃないですか。はいはいはい、あれこうカメハメハーってやりますよね。はいはい、あれ日本全国みんな受け入れてるじゃないですか。はい、なんで受け入れてると思います？みんなしか知ってるから。そういう素地が我々日本人の遺伝子レベルであるからです。
ああやって手のひらドーンとやって、そこからエネルギーみたいなものがボーンと出るというのが当たり前として認識として遺伝子に埋め込まれてるからです。だから抵抗がないんですよ。それがまさかグレーパワー。イエス。中国に言うと気候とかになりますけどね、気とかいうものになりますけど、表現は違います。同じものでも表現が変わってくるんで、まあよく日本だと気合って言いますよね。うん、同じようなもん。こちらコーヒー入りました。入りましたね、入りましたね。あ、ここからですよ、世紀の瞬間です。でも若干泡の立ち方が違うんですよね。おお。確かに違いますね。うん、なんか違うと思う。まあ、科学的に言えば、まあ、ステンレスの金枠、銅の金枠、ロシに対する接点は、どちらもそんなに中のコーヒーに影響が出るほどの接点はないはずなので、素材そのものの影響下は少ないと思われますので、もしこの段階で違いが出てるとすれば、それはグレーパワーによる変化であると、まあ、言っても過言ではないかなと思います。こちらと比べるとこちらのが泡がちょっと出てますね。おお、そうですね。はい。ほうほうほう。すごい、ちょっとこれはオイルが通るという意味なんですかね。まあ、まあ、この辺のコーヒーの専門分野で僕はちんぷんかんぷんなんでね、分かんないんですけど。だから容器が違うとか関係なかったですかね。うん、容器が違う。いや、細かいこと言っちゃなかんですよ、こういうのは。いや、同じ容器をやってもしょうがないでしょう。だって2つないんだもの。あ、ない、あ、ない、うん、あ、ないだけですか。なるほど、すいません。だって枠の形が違うから、うん、あの容器ではできない。あの落ちる高さが変わっちゃうでしょ。マジな話。うん、要は落ちる高さを一緒にしないと検証のあれが意味がないんで、サーバーの違いはそこですね。コーヒーをチェックするときというのは、どうするかというと、この、鼻のとこへ近づけて、手をかざすんですね。で、息をこう鼻から軽くこう吹き込むと、香りが上に上がるんです。それで香りをまず嗅ぎます。普通にモカですね。どうでしょうかね。ちょっと待ってください。花粉症なんでね。嘘ついてるときは鼻が大きくなるらしいですよ。というかね、やっぱりね、よく出る反応なんですよ。あまりにも、じゃ想定外ですから。ああ、うん、すごい驚く。そう、だからもうリアクションが取れないんですよね。その後も笑うか泣くかどっちかしかありませんので。まあ多分想定外のことが何かしら。それだけパワーを感じたという。うん、まあ何かしらこうプロでないとわからない微妙なこともね、分かっちゃう分だけ。甘くなりました。ほう。あれ。やっぱ銅の金枠は、もう今回、モカを使ったんですね。でモカというのはエチオピアという国の豆なんですけど、コーヒーが一番最初にこう発見されるのがエチオピアなんですね。やっぱりこういうことに関してはやっぱり一番こう、大事になるのはやっぱり原種であろうということでモカを使ったんですけど、やっぱりこのなんつうのモカのモカらしさって甘さだと思うんですけど、その甘さがやっぱ違う気がしますね。これはちょっと驚きましたね。これ一応検証としてはそこまでしか僕にはわからないんですけど。ありがとうございました、はい、ちょっとこちらの方にカメラ戻しますね。ちょっとどうでしたか。いやちょっといでもあれ、はい、社長の味した加減によって話が変わってくる。いやだからそれが普通のところでやればそうなんですよ。ただ世界にねから上から数えた方が早い、Google の検索で上から拾った方が早いコーヒーの権威の方なので、まあ腕に関しては機械以上、下に関してもセンサー以上という判断のもとで、まあ今回やってもらいましたんで。清野先生の知り合いの方だったらちょっと、だから私が世界的権威なんで世界的権威のレベルで知り合いが多いじゃないですか。当然のことですよね。何か問題でもあるんですか。あ、いえいえ、ないですよね。ないと思います。はい、その辺はないと思いますけども、でも今見てもらって、ただ勘違いしてもらっては困るのが、あれ金枠の力ではないんですよ。あれはあくまで社長の自らのエネルギーなので、社長の中にあるエネルギーで
で、正直言うと万全の状態ではありませんでしたよね。花粉症でしたよね。だからちょっとね、体調が悪い時で、まああれぐらいの変化が下で分かるぐらい出たということは、まあ万全な時であれば、もっとこう、明らかにね、こう出る。下手するとこう、調子が悪い時に、あの状況で入れたコーヒーを飲めば、栄養ドリンク並みにね、体力が回復するぐらいパワーが入ってるんじゃないかなと。まあもともと流動体と、あとはその金属っていうのはこう結構、電気を通すのと同じ。まあ、電気を通しやすいものってのは、こう、生体エネルギーも通しやすいんで、なぜかというと、科学的に生体エネルギーは電気の一種なんじゃないのか、みたいなことを言われてる部分もありますので、基本的に生体エネルギーっていうのは通しやすいですからね、銅に関しては。電気も通しやすいじゃないですか。その分で、やるんで、まあ、銅の金枠で作って、それをさらに接触状態で、立てるということはですね、まあ、かなり、コーヒーの方に。で、先週、松本くんの方から説明があった、螺旋の力。こう、螺旋状にこう、松屋敷の場合は偶然ですけど、こう、螺旋状にこう、入れますからね、コーヒーをやれる、落とせるんで、そのままずっと、で、塩水のこう、螺旋をね、伝わって下にエネルギーが落ちてきますので、一緒にエネルギー、コーヒーと一緒にね、エネルギーが落ちていって、中の液体に、物に溜まると。で、それを飲めば、もちろんそのパワーも吸収できる、というところですね。で、銅というのはですね、大変なぜじゃあ銅なのかというところですけど、まあ、今言った科学的に言えば、金属の中で2番目に導電率が高い。一番銀ですけどね、高い。で、次金が来ますよ。いわゆる金属系って通しやすいじゃないですか。でも、今から言うことを冷静に考えてくださいね。カメラの前の皆さんもそうですよ。ほぼ全部、すべての金属の中で色がある金属って金と銅だけなんですよ。あとの金属は大体銀白色がメインですよね。まあ、合金である真鍮とかなんか色つきますけども、あとはまあ、大鉄鋼とかの辺が若干色つきますけど、基本的に無垢の状態、純粋な純度を高くした場合に色がつくのって、まあ、金と銅がまあ、代表格でメインなんですよ。ね。で、金は腐敗しない。ね。銅はちょっと腐敗っていうか、色がくすみますよね。とにかくこの二つしかない。で、古来の日本の大和言葉で、銀のことを白金と言うんですよ。白金。で、銅のことを赤金と言うんです。うん。で、まあ、日本の古事記だとか、あとそれ以外のこう古代のこういろんな、まあ、正式に認められてない文献も含めますと、日本の古来には、ひひ色金というですね、金属があったと言われています。ひひ色。ひひ色ですか？ひひの色。ひというのは糸辺に、ひ。ね。だから要は赤色ですよね。ひ色の絨毯とか言うじゃないですか。アカデミアなんかに聞く。要は、ひひ色金。要は赤い色の金属が日本に当時存在したんですよ。で、この金属自体がすごいエネルギーを持ってたらしいです。ぶっちゃけた話、これで物がくっつけると空に飛ぶとまで言われてますけども、まあそれはちょっとこう、どこもイメージが飛躍しすぎかもしれないですけどね。で、偶然なのか知れないですけど、大西洋にあった、失われた大陸と言われるアトランティス。あそこにはオリハルコンと呼ばれるこう、金属があること知ってます？もう、アトランティスと言ったらもうオリハルコンなんですよ。で、オリハルコンも赤く輝く金属なんですね。で、さらにヨーロッパの方で話を進めますと、錬金術ありますよね。で、錬金術は何が最終目的かというと、金を作り出すことが目的ではなくて、金を作り出すための賢者の石を作ることが目的なんですね。生成することが。賢者の石も赤く輝いてるんですよ。ただ、賢者の石に関しては、その形が物体、いわゆる固体と液体のバージョンがあるので、ただ赤なんです。銅も赤なんです。つまり全部が赤なんですね。で、逆に言うと、まあ、それを常識的に考えると、同じ色だから、銅もそういうエネルギー、パワーがあるんじゃないのって言って、昔の人は、珍重したんじゃないのかっていうのが一般論です。でも、ここで人間の知恵が重要なんですね。頭ごなしに理屈で攻めていってそうだから、それが正解なのかっていうところなんですよ。逆のパターンもあるんですね。ここにレトリックが隠されてます。パズルなんですよ。実は逆が真実かもしれない。本来銅にパワー、赤い金属にパワーがあったものをごまかすため、もしくはそれを後世に残すために順番に嘘を作っていって関連性を薄くしていっちゃった。ただ気がつく人たちもいますよね。その気がつく人たちというのが我々みたいな少ない人間なんですよ。ちょっと一つ質問が来てるけど、はい、大学生は眠たいんですかみたいな。いや、もう彼びっくりします。もうただそれだけですね。なんか、ちょっと若干早く帰りたいようなオーラだったけど。お、早く帰りたい。ちょっと、ちょっともう、まあ、てか。まあ、こうやって拒絶反応をね、まあ起こすのは、まあ僕ら、常にこう、いろんな人たちとこう話をしてまして、すごい食いついてくる
人もいますし、こうやって彼みたいにね、もうどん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 こう、後ろにこう下がっていっちゃう、まあ肩も見えるんで、僕は慣れてますから、あの全然。多分松本だったら、松本くんだったら多分あの胸ぐら掴まれてると思いますけども、あの真剣にやれ、みたいな感じでね、彼熱いですからね、ちょっと熱苦しいとこもありますけど、僕はもう全然、やっぱり研究している研究者なので、まあいくらあの在野のね、アマチュアといえども研究者なので、そんなに、僕は構いません。そういう態度はね、全然。一つ言って、あ、どうぞ。あの、この場で実験することはできないんですか、そのグレーパワーについて。あの、他の方法ならできますよ。コーヒーじゃない方法なら。なぜかというと、ただ単に僕がコーヒーをうまく入れられないので、というだけなので。あと、液体って言った通り、液体を使った実験が一番手っ取り早いですね。ただ、一応、あと簡単なのは、あの、先週の話と絡めますと、あの、ピラミッドパワーの話も多分あったと思うんですけども、そういうふうに僕 VTR 見てありましたけど、あれもあの、銅でピラミッドの枠作って、中に液体入れておいて、味が変わるか変わらんか。もしくは、それの実験だったらもう、ここでもどこでもできますよね。うん。ただ、今回準備して、たまたまその、カノワクの話をしたら、その、カズ製作所さんが、ご好意で、あえてカノワクのデモを作ってきてくれたんで、じゃあ試そうかって。逆に言えば、あれは、今回はあのカノワクありきの実験なので、だからピラミッドのこう、ちゃんと寸法のあった枠が来れば、おいおいちょっとあの、あれがあれば、あの、全然、ちゃんとこっちでも実験することができますけどね。ちょっとあの、もう一回カメラの、じゃあ社長の方に行ってみましょうか。もし、社長もやっぱり研究してますんで、他にいろんなアイデアが、利用法が浮かんだかもしれないんで、あの、はい、あ、はい。あの、すいません、お忙しいところ。はい。まあ、実際コーヒー入れてもらってですね、はい、多少なりともこう何らかの変化を感じ取ったんじゃないかなというふうに思うんですけども、はい、これどうでしょうね、何かこう他にこうこうしたらもっと分かりやすいとか、こういうのもちょっと試してみたいなみたいなのも何か出てきました？そうですね、やっぱりこの一応コイルが巻かれてる、この状態でこう、まあ、今回やったわけですけど、これとコイルが巻かれてないだけでどのぐらい違うかなとか、例えば、これ、まあ、銅そのものなんですけど、そうじゃなくて、例えばステンレスで作られたものに対して、例えば取っ手の部分だけをコイル状に巻いた、なるほどね、状態で効果があれば一番理想かなというふうに思います。ああ、なるほどね。はい、そんな感じで一応カメラを変えさせてもらいます。あ、なるほど。さすがにこうなんだろう、経営者らしい、あの、はいはいはい、何やってんだよおいあの、まあでも僕慣れてますから、あのグレーパー、まあこんな扱いですわはっきり言ってね、もうこれぐらいですよ。だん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 ね、こうみんなこう聞く耳持たなくなってくるんですよ。でも、皆さんこう考えてみてください。例えば今マジック流行ってますよね。世の中手品いっぱいありますよね。で、今のマジシャンの方ってすごいじゃないですか。例えばガラスを500円玉ガラス通り抜けちゃったりとか、あのその場でこうハンバーガーが出てきてメニューから出ちゃったりだとか、あれ種がありますよね。いくらかで買うにしろ、仕込みにしろね、お客さんその場合使ってて仕込みなのか桜なのか分かりませんよ。種があるじゃないですか。だからみんな見てますよね。あれ現実だったらどう思います？本当にあの人は500円玉をすり抜けさせることができる。本当にあの人は何もない状態のペットボトルの中に水をアポーツ現象として出すことができるっていう超能力者だったらどう思います？ただ、それでは、世の中がパニックになっちゃうので、あえて手品なんですよって言って、ネタがこれはありますから安心してくださいね、と言った形で生活費を稼いでる。どう思います？ありえなくもないでしょう。どう思います？ありえなくもない話なんですよ。ちょ、なんて、ごめんなさい。なんて言ってたかちょっと聞いてなかった。まあいいですわ。あれなので、そういうことがある。だから逆に言うと、逆に考えたときに、もしかしたら、本当なのかもしれないと思って逆算していくっていうのも考え方としてはありだし、現実そういうものっていうのは世の中にいっぱいあるんですね。わかります？まあわかんねえだろうな。うん。そんな感じ。今日、うんうんしか言ってない。大丈夫？そんな感じなんですよ。ね、そうですよね、社長。あ、回線止まっちゃった？回線止まっちゃった？あ、すいませんね、はい、確かに、友妻くんが言ってることは確かにそうだと思いますね。例えば、すごい、こう、手品師がやることが本当の真実。まあ、例えば、ああいう、
なんつうんですか、このすごいこの気のパワーがある方がこう外科手術を、あ、もうこんな時間ですか、あ、すいません、あ、わかりました、あのちょっと僕ちょっと今日行かなきゃいけなくなりましたんで、あのちょっと今日はここで失礼します、はい、あ、すいません、あのありがとうございます、はい、ちょっと失礼します、ね、はい、ちょっとん、これはどうします、放置プレイみたいな、あれどうしたんですかね、まあ、僕も帰っちゃっていいんだったら帰っちゃうんですけど、もう今日は終わりか、うん、じゃあもうどうしよう、すいません、あ、はい、遅くなりました、どうも、あ、え、すいません、いやもう今日さっきちょっと大変だった、あ、本当、あの今友澤先生からでは、あの前方ちょっとそんなに出れないよって話だった、一応スタンバってたんですけど今帰られましたね、あ、どうも皆さん、こんばんはでーす、ちょっと僕もモニターの方でね、見させてもらいました、いかがでしたか、本当は今日はですね、あの日本は面白いって言ってね、こうちょっとアイラブ日本になろうじゃないかっていう企画で考えてましたけど、うん、急遽あの友澤君の方からですね、まあ、あえて僕は先生と呼ばせてもらいますけど、友澤、まあ、先生の方からこう、あの俺を出せというふうに言われましたんで、じゃあそういうふうにセッティングして、あの今日はやりますよっていう話をしたんでね、まあそんな感じで、あのやって、でなんか二元中継、まあ今日二元、二元中継もなんかやってね、カメラでて、なんかだったら普段から二元でなんか面白いことやらせてくれよとか、まあ思うんですけど、まあそんな感じで、あの今日やったみたいで、どうでした、面白かった、まあモニターで見てる限り俺面白かったけど、まあまあ、うん、ちょっと僕はあんまり面白くなかった、あの面白くないとか、面白くないとかお前信じてないだろ、信じて、だから、まあ、先生がどう言ったかどうか知らないけども、とにかくグレーパワーは信じるか信じないかなんで、うん、信じた人のところにはパワーは必ず来るの、はあ、信じてない人はいくらやったって気がつかないの、はあ、うん、あのよくさ、あの自分は運がついてないとか運が悪いとかって言う人いるじゃん、はあ、運はみんな平等にある、はあ、ただ自分がその運をに気づけるだけのアンテナを張ってるか、まあ、もっと言うなら努力してるか、オリンピックで金メダル取る人っていうのは当たり前に金メダル取れるわけじゃないんだよね、うん、すごい努力して、うん、その努力した人8人の11人の中から、例えば 100m だったら11人の中から金メダルが決まるわけじゃん、うん、みんな努力してんだよ、でもなんでその人なのっていうことよ、うん、うん、それはより努力してたじゃないんだよ、努力はみんなやってんの、はあ、運を手にすることができたからよ、じゃあなんで運を手にすることができたか、自分が運を手にできるって確信してるから、そのアンテナを持ってるから、運はみんなに、あの芥川龍之介の雲の糸じゃないけど、みんなに降りてんの、はい、気がついて掴んだ人だけが上に上がれる、だから雲の糸って一本じゃないんだよ、いっぱい降りてんだよ、だからそれを掴めるだ、掴めるか掴めないか、もし落ち込んでて、落ち込んでたら下向くなって言うじゃん、下向いてるとその雲の糸が見えないんだよ、だから落ち込んでても上見てろって、そうするとどっかに、あ、あれじゃねえかなと思って掴めるんだよ。そしたら引き上げてくれるかもしれん。その努力を怠っちゃいかん。これ、どこかの超能力セミナーみたいな感じするんですか？で、それを利用したのが超能力セミナーじゃん。そういうなんでかっていうと、基本的には誰もが思ってること。はあ、誰もがそうだよなと思ってる。ただ、いろんな立場だったりとか状況だったりとかして、それを声に出して言えないの。本当はこれが正しいんだ、本当はこういうのがいいんだって言って、僕は幸せなんだ、僕は恵まれ、言えないの、でも言った方がいいので、言えないでしょ、でそこにつけ込んだのがああいうセミナー系なのよ、だからそこで必要なのが知恵であり知識であり情報、よく分かってる人間はそんなことお金払わなくたってできるじゃんって思うわけ、でもそこの知識や知恵がない人はお金払わないとできないと思ってるし、お金を払う価値があると勘違いするわけ、お金なんか払う意味なんか全然ない、価値なんか全然ない、そんなもん自分で見つけれる、まあ、自分でやれること、うんうん、だってあのさっきの金子だって、どうせなんかのホームセンターに行って買ってきて作ることできるじゃん、まあ溶接の技術はね大変だろうけども、そもそももう今ぶっちゃけちゃった、嘘でしょ、何が、いやさっきのそのグレーパワーといい全部嘘、あ、じゃあいいよ、その嘘ということを理論的に説明してよ、何で嘘なのだ、何だから嘘なのだというの。何だから嘘。あ、そう、嘘の根拠があるわけでしょ。いや、だって僕は今まで、僕とかあと友妻先生はこれがあるという根拠を並べたわけじゃん、はい、その根拠に基づいてあると今信じれると断定してるわけだよね、はい、それを否定するわけだよね、はい、否定する根拠をじゃあ挙げてよ、要は政治家でいう代案を出してよ、これがダメだという代案を、
根拠出してよ。根拠がないのに否定するとどういうことかというと、それは弱いよ。だってさっきの泡立ちだって容器変えただけじゃないですか。でもあれは容器を変えた理由、俺が友妻さん先生の方が説明があったでしょ。まあ俺も見た瞬間に、はじめ容器が違うじゃん、いわゆる平等でやってないじゃんと突っ込みたくなるよ。でも冷静に考えると、松屋式の松屋のサーバー棚に入るんだよ、金枠が。で、作ってきたスーパー金枠デラックスの方はサーバーの上に乗る構造なんだよ。あれを同じ松屋のサーバーの上に乗っけたら高さが変わるだろ、まあ変わるね、ということは条件が、いや抽出された時の条件が変わるわけだよ。それで正しい、俺は科学部だったから言えるけど、それで正しい実証はできないわけ。なら少なくとも合わせるべきで、優先順位として容器を合わせるのか高さの数値を合わせるのかってのは、高さの条件を揃える方が優先でしょう、うん、それだけのことよ、うんうん、いやただのヘリクスじゃないですか。いやだから、ただのヘリクスだと言うのなら、それを覆すだけの理由理屈を持ってこいよ。だって目の前で見てないですもん。だってさっき変な社長来て、あそういうことね、うん、要はあそこは例えば別でやってるから、うん、いわゆる僕らが見てるのが生の映像かどうかもわからないし、ね、あとその実際にはこう映像がね、うん、こういじられてんじゃねえのかなと。そうですよ。あじゃあ後で友妻先生から詳しい、個人的に、まあ公でここで言うわけにいかないんで詳しい住所教えてあげるから行ってみてやってくれ。金枠向こうにあるわけだし、これだけのことやん。そこは自分の足で確認しに行けばいいだけ。そこで信じるか信じないか。ここの放送でですよ、ここの放送でその、うん、それが正しいかどうかを示してほしい。だからその交渉も行け。じゃあ先生、社長かなんかにこう出てくださいって交渉しに行け。出れないからあそこで別枠でやったわけでしょ。うん、だから交渉しに行けだけ。なんなんだろうな、なんていうかもう、うん、だからあれだよ、これだけの話。うん、で基本的にはその実証できないあれだっていうのはその反対の意見というもので、なるほどと思わせる。で一応それが今の社会では科学的な数値であったり、うん、いろんなもんでこう設定されていくわけじゃん、うん、それが残念ながら決定台になるものが今のところないんだよね、うん、どうでしたかね皆さん。まあグレーパワー、まあいろいろとこうやって検証実験やってみましたけど、まあ話のネタとしては十分楽しいですし、でやっぱりね初めのうちはこう原子力や何かもこんな感じのエネルギーだったと思うんですよ。うん、わけがわからない、ただこう莫大なエネルギーを生み出せる。でも科学が進んで検証していくうちにこう危険なものだったりとか、もっと効率がいいものだから、今の段階では得体の知れないエネルギーかもしれない。でもこのまま残していけばどこかで解明されてね、有効に使えて、そういうこと第3第4のエネルギーに育っていくんじゃないのかなっていうことになるかもしれないから、全面否定をするのは別に構わないんですけども、なくしちゃまずいと思うんですよ、この息吹みたいなものはね、この地みたい、地盤みたいなものはね、うん、そういう世界観とかそういうものはあくまでもどんな形でもいいから残しておくべきだと思う。何かの時にポンと、だって今回この話題でこんなに盛り上がった時に、俺が一番悔やんだのは、中学校の頃に買ったピラミッドパワーの実験用検証用の模型、あれを捨ててしまったことがね、ほんと悔やまれる。あれがあればここで目の前で実験できるもん。うん、あれがないから捨てちゃったからね、もうこういうものとは縁を切ろうと。ただの言い訳じゃないですか。だからん、ただ言い訳なくしたって言えば別にやらなくていいという。いやだから今作った勝さん作ってくれば作ってもらっていいんですよ。だから誰かが作ってくれればいい。俺は作れないから、うん、作ってくれればいくらでも実証はする。なぜかというと僕は自分で試して、少なくともカミソリの刃の実験とかなんかではそれなりの納得できる成果を出しているので、うん、全然僕に関しては問題ない。大学生これ今日演技どうなの、なんかあるなんか言いたいこと言いたいことはどんどん言っていいよ、うん、言いたいこと言いたいこといいよ、うん、もうだって先生いないしもういつもいつもの誰ちゃんなので、はい言いたいこと、うん、うん、いや変な話ですけど、おこれは何ですか、普通に戻して大丈夫ってことですか。あ普通に戻して、だって普通じゃん、俺いるもん、うん、普通のやつ、うん、普通のやつ。今日のはなかなか僕は面白かったです。あ、そう面白かった、あ、そう今日のは僕は面白かったです。内容ともかくね、はい、内容はどうだったか分かんないですけど、うんうん、演技って言いましたけど、うん、はい、うん、全部演技でやっておりました、うん、はい、うん、もう戻しちゃいますけど、うんうんうん、でもそういうことだよ。途中の中で 俺が先生がいなくなって俺が来て喋ってるじゃん、うん、俺が喋ってることはリアル世界に役に立つからね。まあ、うん、本当のことだからね、うん、努力って部分の話は本当だからな、うんうん、努力はいくらしたって誰でもしてんだよ、うん、はいはい、
だから頑張ってる人に頑張ってっていうのは残酷な言葉だよね、うんうん、大丈夫大丈夫だよっていう方がよっぽど優しいよね、うん、みんな努力してんだよ。ただ、うん、間違っちゃいかんのは努力する方向間違えてるとそれはただの無駄なんだよ時間の無駄なんだよ。そうですね、うん、それは本当思う。だから大事なのはコンパス、うん、でそのコンパスってどこにある？自分の周りにいっぱいあるんだよ。友達だったり友人だったり年上の人だったり先生だったり、うん、そういうののコミュニケーションを持ってないと。なるほど、うん、そうですね。で何もかも否定しちゃうと、いろんなものを否定していくとそういうコミュニケーションも否定し始めちゃうわけよ、うん、あいつ信じてるからいい、あいつは俺の話を信じないからダメ、それで切っちゃうんだよ。それじゃダメじゃん。それ以外もっとこう多次元っていうか、人間ってそんな薄いもんじゃないでしょ、うん、たまたまこの手のグレーパワーとかオーバーテクノロジーの話をすると、実は昭和40年代後半から50年代前半生まれの人って食いついてくるんだよね、同じ世代だから。同じことで小学校中多感な時期盛り上がった世代なんで、必ずみんな食いついてくるので、今それをあんまり話せないんだよね。だからああそういうネタあったよねみたいな感じで盛り上がれる。でもそれ以降の人たちは残念ながら、あのオウムの事件があって以来、そっち方面っていうのはこう結構マスコミとかデリケートになってるんで、あんまりそっちにこう社会が触れたがらないので、逆にそういうのが下火になってきたというか隠れてきちゃって、今の子たちはそれに対するこう体制がないのね。体制がないものには触れないじゃない。俺らは体制があるから、どこまでどっからが危ない、どこまでは笑って済ませるの知ってるんだよ。確かに、うん、だからお遊びができる。でも今の若い子はそのお遊びができるレベルないから、お遊びにならないんだよね。下手すると本当シャレにならない領域になる。これ人殺す話でも一緒、うん、シャレにならないレベルになっちゃうの。それが俺の中では危惧すべきこと、うん、それはやっぱりいろんなことを体験していない、経験していないから。いや経験体験はだって人それぞれじゃん。はいはいはい、うんうんうん、要は本人が知りたいか知りたくないかだよね。関心だよね、好奇心。そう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 、好奇心があれば想像力が豊かになるんで、うん、だってあった方が楽しいじゃん、ああいうの、まあ、確かにグレーパワーとか、うん、オーバーテクニック、あった方が面白いじゃん、うん、そこよ。まず楽しくなきゃ。確かに楽しいっていう部分、うん、だって俺らはテレビの前にスプーンを持ってユリ・ゲラーと一緒に曲がれって言って曲げようとしてた世代なんだからさ。今もうあれですよね、あのメンタリスト大吾が理論的に曲げますと言ってますよね。そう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 、あれは逆に言うとかわいそうなのが、理論的にっていう言葉を入れないと誰も信じない世代だから。あそうとも考え、ね、俺らなんかもう一緒に鏡の前にいて、うん、あのテレビの前にあのスプーンを持ってきてください、一緒に曲げますよってだけで俺ら曲げれるもん。俺も曲がった方だし、うん、なるほど、うん、えでもじゃああの時曲げて、あの当時曲げたのはやっぱああやって曲げたっていうんですか。まああんというかこうやってこするんだよ、うん、こすってて、であとこうやって振ったりなんかしてるとパラーンと落ちちゃうのね、ちぎれちゃう。あとこうやって手で持ってて、イッチ、あ、皆さんにパワー送りますよって、ユリがこういて画面にいて、送りますよって言って、はい、1、2の3、はいってやるとグニって曲がるんだよ。いや、市販のスプーンはできないですよね。だからすいません、市販のスプーン使わなかったら何使うんだよ、お前。いや、なんかマジック用スプーン。違う、市販のスプーンで、家にあるカレースプーンで、だから怒られるんだよ、みんな。でもだからお母さんこれ使っていいって言って。ちぎれるんすか、マジで。あ、切れちゃうよ、こうやって振って、こうやって刺すって、こうやって振ってると、パローンってちぎれちゃうよ。摩擦ね、あ、もう理論的に言って、摩擦熱ですか。いや摩擦だろうが何だろう、数分でちぎれるってでこうやってコース取って摩擦でちぎれなでしょ。だからそれが起こるんだよ、目の前で自分の手で起こせるんだよ。いや嘘ですよ。今やれます。だ今ユリゲラいねえじゃんか。いやユリいねえじゃん。いやだからそれはどういうことかというと、要はユリから発したパワーが俺らを通じて手から出させてもらってる。要は俺自分がアンテナになってるわけ。これがいわゆるグレーパワーの証で、アニエネルギーでね、生体感はすごい通るので、うん、でもちろんユリが持ってる、ユリという発信源がめちゃめちゃ強力だからだよ。だって目の前で実験で、ダイゴはスプーンしか曲げないかもしれないけど、ユリゲラは壊れた時動かすからね。絶対嘘で、もう言っちゃいますけど絶対嘘ですよ。うん、だから嘘だと思うでしょ。それが嘘ではない世界があり、嘘ではない時代があったんだって。ほんとほんとほんと。だからこのオーバーテクノロジーとかグレーパワーの話っていうのは、はっきり言ってその俺らの年代からしてみるともう一晩でも話せるよ。だって要はテレビとか本とか知識で得た情報以外に自分たちが試したことっていうのが上乗せされてるからね。俺もやった、俺もテレビでやったとか、ね、あ俺も家でそれやめしにやってみてどうなった、変わっちゃったんだよ味がとか、あれ良くなっちゃったんだよとか、そういうネタで盛り上がれるから。実際え
の俺たちは実際にやった。で、俺らより前の世代は秘密基地で盛り上がれるよね。秘密基地を実際に作ってる世代だから、まあまあ、うん、そう。作りましたね。うん、そうでしょ、うん。だから、そんな感じになってくんで。でも確かに僕らも秘密基地作りましたね。うん。そうですね、プロレス最強世代、まあ、あープロレスもいいよね、最強だよね、うん、あれもやっぱり裏のギミックは分かってて楽しむみたいな。プロレスだってあれエンターテインメントだからね、うん、うん、あれ八百長っていう言葉があること自体がおかしいけどね。だってエンターテインメントだもん、台本だけ意味ねえじゃん。まあ今僕らが見たらもう全部そうなっちゃいますよね。ただじゃあ今見てつまらんかって話やん。つまらなくはないでしょ、ね、そのつまらなく完全に否定できないじゃん。確かに。だからプロレスもある意味グレーパワーなんだよ。完全には否定できない、あのエンターテインメント性はね。うん、確かに深夜見てる、なんか深夜流れた時あったんですけど、アメリカのプロレスみたいなの、うん、結構僕だって逆に言うとボクシングの方が当たり外れがひどいじゃん、リアルだから。あー確かに、亀田勝つかなと思ったら負けちゃう、内藤勝つかな負けるみたいな、ね、そう、いい試合はいいけどヘタレみたいな試合もあるわけじゃん。金返せみたいな試合もボクシングとか K-1 とかガチモノって出てくるじゃん。まあ確かに。でもプロレスはガチモノがあんまねえんだよ。なんでかっていうとエンターテインメント、あれ喜ばせてなんぼなんで。なるほど、うん、そうか、ある意味台本って言っちゃうか、ある意味エンターテインメントだからみんなが喜ぶみたいな流れになっていると。そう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 、あ確かにそうですよね。 K-1 であけぼの出てきて一発殴られて終わりとか悲しすぎますもんね。だから本来相撲も要はその確かに八百長どこで言ってる人たちもいるけども、うん、実はあれだって一個のエンターテインメントで見れるからね。あ、うん、盛り上がってるとかそのまま盛り上がり切ってくれちゃった方がいいわけよ。ここで横綱負けてこいつが負けてくれた方がいいぞって言った時に本当に負けて座布団が飛んでくれた方が面白いわけよ。なるほど、横綱が小結びに負けるとか、そういうそう、いわゆる金星があってもいいわけよ、ね、うん、逆に横綱は完全無敵であってもいいわけよ。あ、じゃあもう横綱戦う人はもうある意味負けてしまう。あ、それ当たり前でもいいわけよ。 あれだってあれ様式日だから。はあ、はあ、はあ、うん、なるほど。そうやって考えると別に八百長どうこう、うん、いいんじゃない。ただその八百長で努力してるわけでしょ、頑張ってるわけだから、うん、そこで努力、うん、別にそれいいんじゃない、うん、うん、問題は証拠を残しちゃいかんので、あれが野暮、あれが野暮、あれを例えばこう幕間のさ、お互いにこう土俵に来るじゃん、はいはい、お互い出てくるじゃん、はいはい、座ってる時の目配せだとか、うん、態度とかでそれがやり取りされてるんだったら、はい、これ様式日だよ。完全な、もう仕組まれたあれでも、まあ確かに、うん、我々には分からないわけじゃん。目線だけで合わせてるもんね。そうそうそう。それだったら粋なんだよ。あ、もうその世界だけの話なんで、素晴らしいプロフェッショナルの世界でね。あれが素人でも分かるようなメールとかでやっちゃうもんだから、もう情けないっつうの。まあもう残りますよね、絶対。あ、ダメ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 。あれいかん、あれがいかん。あれが、あの、相撲界がダメになったっていうのは、八百長が、自体が存在が相撲界がダメだと俺は思ってない。メールというあの一般庶民でも手が届くアイテムを使ったこと自体がプロじゃない。うん。うん。仇、あの職人仇ではない。そう。うん。まあなんかすげえ大事なことをメールでやっちゃったみたいな。うん、そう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 。ね、ああいうことはもう一般人が絶対しない。ほんで、あとは墓まで死ぬまで持ってかんと。うん。やったことはね。うん。なんか変な話気づいてないだけでそういうの あったりしそうですよね。ほんなら他の世界でもいろいろあるよ。うん。うん、ただなんか、まあ、氷山の一角で相撲だけがバレちゃったってだけで。そうそう。ほんなら政治の世界でも何でもあるだろうし、何回あるよ。ただ相撲でもやっぱり八百長って見られてるけど、やっぱりいい話だなって話もあって、そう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 。あの、怪我で休場させた相手を復帰してきたときに、はいはい、自分バーッと負けたりとかするんですよ。そうそうそう、まあ確かにそっちの方のがいいですよね。怪我してる人が負けるっていうとなんか現実味ありすぎますもんね。まあそういうことも多々あるもんで、だから要は相撲の世界をね守るためだとかそういうので全然あるには思ってた。それが我々にバレちゃあれなんだよね、本当野暮なんだよね。ああ、うん、そうか、うん、そうだから今日の銅の枠もこれもバレなきゃ OK なんですよね。この銅の枠のあれはあれだから、これもそのだから初め言ったその信じてる人たちにとってはこれでいいわけ。これを変に変な科学式を持ち出してきたりだとか、うん、ああでもねこうでもねって探っていくことが野暮。まあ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 、まあ、これはこれとして楽しいものとして、まあ、であるんだってことで認識で受け入れない。で、うん、信じた人は買ってもらえばいいし作ればいいし、うん、使えばいい、うん、であくまでもそうでだそんなの役に立たないよと思う人は別にスルーすればいいだけの話やん。まあそうですね。ただこの手のネタはスルーにはできないんだよ。松本くんは友妻を墓場まで持っていくんですねって感じですよ。まあ、あれだって、あれだって、持って、あれ持ってきます。まあ、中学校の時のね、からの、知り合いの、あの、まあ、腐れ縁なんで、うん。全然。別に彼と一緒に、あの、行っても全然問題ないですよ。うん。実はああ見えてもいいやつなんで、うん、結構助けられてる部分もあるし。ただ俺は、あの、コーヒー屋の社長は知らんかった。あのコーヒー屋の社長俺全然知らん。だ
あいつとは交流あるけど、あいつの外側の交流ないから。うんうんうん。ただ一方的なやつがたまにこうメールだったり電話が入ってくるだけなんで、まあ、全然、だから。あんな設備あんなどこでやるのかも知らないし、すごい、うん、某 N 川さんにすごい似てた気がしますけど、ああそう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 、某ね、うん、某コーヒー屋似てるよね、うん、似てるけど俺も初めえと思ったけど、あ違うわ、うん、だって今日急遽出てもらったのにひげも剃ってなかったですもんね、なんか、うん、そうそうそう、だよね、うん、うん、珍しいな、まあでもやっぱ急遽準備したんだろうなみたいな感じがするからね、うん、すごいね、ああいう人脈があるのはね、俺人脈がねえからね、なかなかああいう二元中継なんて俺らでもやったことないんだよ、やったことない、すごいよね、これ誰ちゃん初を、いくら金握らしたのかね、スタッフにね、わかんないけどね、え、すごいよね、あいつこのままこの俺と番組乗っ取るつもりじゃねえだろうな、そんな気がしてならねえんだけど、うん、あ、でもいいの返ってきましたね。なんか面白がることをしないといけないんでしょうね。ああ、そうだ、うん。まあ自分たちが楽しくないとね。だから何でもかんでも役に立つかどうかが判断基準になってしまうもんで。うん、そうそうそう。いいことを言うね。効率いい、便利、うん。そうそうそう。便利って言葉はね、騙されちゃいかんでね、うん。不便な方がね、面白いこともいっぱいあるしね。CM ですごい流れてます。うん、効率いいとか便利とか。うんうんうん、はい。出しちゃうとそこで終わっちゃうもんね。あ、そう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 。本当ダメ。だったら疑ったままでいてくれって感じなんだけどね。否定するならね、拒否するんだったら疑ったままでとかなーみたいなぐらいのこと思ってくれてた方が楽しいんだけど。決定しちゃうとちょっといけない。さて時間がとりあえず10時になりましたんでね、はい、この辺でちょっと一回まとめさせてもらいますと、はい、あの途中から僕ちょっと参戦しまって、あの正直前半の友妻が出てるとこしかあの VTR モニター確認してないんで。稲垣くんがどういう仕切りで始まったのか全く分かんないんですけど、うまくいった？まあ、うまくいきました。ほんならいいや。はい、あの、まあ、そんな感じで。まあ、今日は、あの、まあ、あえてゲストに出てもらっての、まあ、前回からの続きで、オーバーテクノロジーと、グレーパワーの検証ということで、まあ、実際にね、検証できたかどうかは、まあ、モニターで僕もチェックしましたけど、まあ、それなりの成果が出たんではないかなと思うんで、あとは、多分、これを見ているですね、皆さんの方がですね、独自にこう、興味を持たれた方が、こう、ずいずいと奥にですね、ハマっていってくれて、このグレーパワーってものがもっとね、こう、表面化してくれると、楽しい日常にね、なるんじゃないかな、というふうに、まあ、思いますんで。また、このネタね、結構面白いんで、シリーズ化しちゃってもいいかなと。まあ、多分、友妻、出るって言ったら絶対出るって言いますんでね。まあ、彼が来て、絡んでくれれば、楽しくなると思うんでね、よりこう、深み、ディープな話もできますんで、そういう感じで、またやっていきたいと思いますんで、今日はとりあえず一回ここで切りたいと思いますので、どうも、お疲れ様でした。お疲れ様でした。おやすみなさい。